皆さんこんにちは、みーちゃんです。はい、1月6日、土曜日ですね。島村行ってきたので、また、今日は撮影しております。イエイエイ今回はね、お買い得商品をゲットしてきました。ゲットしてきました。はい、よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。インスタグラムもやっております。そちらはまあ本当に普通の私の普段の様子っていうか、行ったところだったり、をアップしております。よかったらそちらもご覧ください。はい、それではスタート。ですね、それでは島村購入品を紹介していきます。今回ですね、購入してきたものはこちらになります。はい、ですね、購入したものはですね、これから、春先も使えるんではないかということで、すごいこれ可愛かったんです。はい、こちらの、ジャケットを購入してまいりました。はい、こちらがですね、シャーリング長、ジャケットになります。はい、こちらが、2420円がなんと770円だったんです。半額以下ですよね。はい、こちらですね、半額以下の商品です。はい、こちらになります。で、メーカーさんがこれですね、こちらの、商品です。はい、襟元が、こんな感じでスタジャンっぽい感じになってますね。で、この肩がシャーリングになっていて、この肩の部分がこんな感じでシャーリングになっております。はい、でお袖もちょっとふわっとした感じのお袖に、ふわっとしたタイプのお袖になっております。はい、でリブもこのぐらいのちょっと小さめのリブですね。こんな感じの小さめのリブになっております。でここがこういうふうにギャザーが寄る感じのタイプです。で素材的にはちょっとこういうカシャカシャした、本当にナイロンではないんですけれども、ちょっとつるんとした感じの、素材になっております。はい、で、ファスナーがこんな感じでゴールドのファスナーになっております。はい、こんな感じですね。でこの裾のところがこんな感じでドロスとして切るような感じになっております。ここでこういうふうに絞れる感じですね。こんな感じで絞れるデザインです。両脇にこういうふうについております。お色が茶色ですね。茶色のタイプを購入してまいりました。ラスト1点でした。で後ろはシンプルな何もない感じです。で、ポケットはこんな感じで、あんまりここに出てこなくて、脇からこうポケットになっております。こんな感じでね、脇にポケットがあって目立たない感じのポケットになってます。これが両脇にあります。はい、こんな感じですね。ジャケットというジャケットですかねを購入してまいりました。春先これから使えるじゃんって思いまして、こちらですね、770円お得購入してきました。はい、そしてですね、このお正月に、おろすといいよということで、去年はあまりいいことがなかったのでお財布を一新したんです。新しいお財布に交換して、そして、お財布の中もやっぱりちょっと整理しようと思って、
皆さん、あの診察券、いろんな病院に行ってるとだんだんこの年になってくると診察券が増えてこないですか？その診察券が意外にもお財布の中に入れてると邪魔なんですよね。なので一新したいと思いまして、ちょっとねだいぶ前なんですけれども出たのは、ユミさんのタルバイユミさんの、こちら、マルチケースですね。マルチケースがまだ売っていたのでこれ欲しいなと思ってベージュとこの茶系とあったんですけど、汚すのが一番心配だったので茶系の方を購入してまいりました。はい、こちらですね、タルバイユミさんの商品で、マルチケースです。はい、でこんな感じでロゴが、こんな感じでロゴがここに入ります。で同じ革でここもこんな感じで、ファスナーになっております。こんな感じですね、ファスナーになってます。はい、でこれを開けますと、じゃん、これがすごい中がベージュで可愛くないですか。ベージュの中身がちょっとこう可愛かったのでこれも使えるなと思って、ユミさんの月マークになってますね。でちょっとサテンっぽい感じのつるっとしたあの織りが入った感じですけど生地になってます。おしゃれな感じですよね。ここにこういう風にカードケースがあって、ここも何だろう、何が入れられるんだろう、ちっちゃいポケットがあります。でここもこんな感じで仕切りがあって、ここはファスナーで、ここのファスナーのところにいろいろケースあのしまえるなって感じになってます。ちょっとここにお薬手帳を入れてもいいなと思って、じゃん、こちらのお薬手帳です。はい、こちらですね、お薬手帳がちょうど入る大きさになってます。こんな感じでちょうどお薬手帳が入る感じですね。いいね、いい。お薬手帳入ってここに診察券を入れてね、もしあれだったらここに、通帳とか入れてもいいし、他の診察券、ここに入りきらない診察券とか、何かいろいろここに入れることもできますよね。でここにペンを収納することもできるようになってます。はい、こちらを、新しく一新して、お医者さんに行くときにはこれからお世話になると思います。はい、はい、ということでこの2点を購入してまいりました。はい、それではね、簡単なんですけれどもこちらの試着動画とコーディネートちょっと何点かしていきたいと思います。最後までよかったらご覧ください。それではどうぞ。はい、試着してみました。こんな感じです。ここがねちょっとオフショルダーになってて可愛いですよね。肩のデザインがこれがないとね、ほんと普通のただのブルゾンって感じになりますけど、ここのちょっとシャーリングが可愛いです。はい、私好みでした。はい、今日着ていた、ニットのアンサンブルですね、上下の感じで合わせてみました。こんな感じです。いいでしょう。これちゃんと裏地もついてて、裏地もちゃんとついてて770円、すごい掘り出し物を喜んでもスキップして帰ってきました。丈もちょうどね、ここのお尻のかかここのぐらいの丈だと、パンツで合わせてもいいですし、こういうスカートで合わせてもいい、合わせやすい丈かなと思います。はい、でここ開けてきても可愛いと思います。こんな感じでちょっとね開けてきてもいいです。はい、ちゃんと裏地もあるので風が通さなくて、春先でもやっぱり春先って意外に寒いので使えるかなって思います。
ちょっと羽織が欲しい時にね。はい。はい、そして、これは昨年購入のチュールのスカートと大好きボーダーよく登場するボーダー T シャツです。これですごい丈夫でいいんですよね。と合わせたらもう春じゃないですか。ちょっとね、もう今でも今年も暖かいので全然もう今からいけそうな感じですけど、こんな感じですはい、デニムと合わせてみました。本当はね、いつも大好きなあのスカートと合わせたいところなんですけれども、あれをまた持ってくるとまたそれかいって言われそうなので、あれのスカートにも合うと思います。はい、で、パンツで今回は合わせてみました。普段にこういう感じでちょっとだけね、カジュアルなんですけどちょっとだけレースのインナーで、プラスちょっと大人っぽいエレガントも入れた感じのデザインというかコーディネートにしてみました。はい、で裾からちょっと見せてあげるみたいなね。 あとここからメロを出しても可愛いですね。ここから汗きちゃった。ここからお袖からちょっとだけ、ちょっとがいいね。あんまりがっつりいくよりもちょっとだけ出したいかね。こんな感じでちょっとだけメロンを出してあげてきても可愛いかなと思いました。丈ね、ちょうど丈がちょうどこのパンツと合わせてもスカートでも合わせやすい、この微妙な丈でいいと思います。可愛いですよね。あんまりこう重くなりすぎない感じでスカートをはい、スカートを持ってきてみました。大好きなこちらのスカート、こちらですね、大好きなスカートこちらと合わせても可愛いかなと思います。こんな感じです。こんな感じで、もうこのスカートは合いますよね。可愛いと思います、このスカートと合わせたら。はい、こんな感じ。そしてあとはこちらの、テックのスカート、これが前か、こちらのスカート、これともう絶対可愛いと思います。こんな感じ。はい、こちらとも合いますよね。可愛いと思います。もうかなりね、持ってるお洋服に、合うなっていうことでこちら購入してきました。はいはい、今日の購入品は以上です。いかがでしたでしょうか。とってもお買い得今の時期はですね、島村さんに行くならぜひ、セールコーナーはチェックすべきかなと思います。結構ね、あの掘り出し物があったりするのでとっても楽しいです。多分ね、これからもう少しするともっともっとって言ったら失礼ですけど、もっと下がってきます。いろんなものが下がってきますので、やってみると、楽しいです。はいいいものが見つかるとね、やったーって感じになるので、そんな感じでした。はい、皆さんの参考になればなって思います。よかったらですね、チャンネル登録よろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。はい、今週ちょっと出かける用事があるので水曜日はちょっと厳しいかと思うんですが、土曜日ですね、はい、土曜日は、どうなるかちょっとわからないんですけれども、またなるべくね、動画上げていけるように頑張りますのでよろしくお願いいたします。はい、それではまたお会いしましょう。さあ、ありがとうございました。バイなら。はい、ふくちゃんも来ました。
ね、あいよ、はい、ご飯食べるの、うん、ご飯食べるのか、あいよ、お腹減ったね、あい、あい。